さんで赤い風船を聞いていただきました。続いてこんなメールをいただいております。ラジオネームのりあきというものです。ほうほうほう、いつも聞いてます。ありがとうございます。番組は映画監督のゲストが多いのですが、一つ質問があります。ほいほいほい、監督さんって具体的に役者さんにどんなことを言ったりするんですか？監督によっても違うと思いますが教えてください。はい、では行ってみましょう。映画監督バンバン。映画監督ということでちょっと話しましょう。ほいならそうですね、例えば北野武監督なんかは別に何か具体的なことをああだこうだというわけじゃなく、まずとりあえずやってみてください。タイミングを見て、ここぞという時にうまくこうちょっとこういうのやってみようかなっていう感じですね。で五社監督という監督もそうでした。まず動いてみてくれと。でそれからこういろいろどういう風に撮っていくかを決めはります。で226という映画の時に五社監督とご一緒させていただいた時にもちろん演説のシーンとかでちょっと緊張してると緊張した時にね